FM Osaka. 85.1. 母ちゃん、あんた、踊らなさい。FM Osaka. Osaka. Take it easy. 1月9日金曜日夜8時になりました。こんばんは、あかねクラブ。今週も FM 大阪のスタジオから、ダンスチームアバンギャルディをプロデュースしている振付師、あかねです。はい、ということでね。先週は、年、ね、なんつったん、去年の収録だったりして、今年、一発目の収録でございます。年末大晦日ありました。フジテレビでありました。鍵ダンススタジアム。はい、こちらで審査員を、今回も担当させていただきました。今回でだから3回目の大会になるんですよ。鍵ダンス始まって。去年の27時間テレビから始まりまして、2025年2回やってるんですけども、3回目でございます。今回もね、いやー、すごかったです。はい。どうですか？見てました？ありがとうございます。ド派手な衣装で。あれ、審査しにくいやろってめっちゃ言われたんですけど。いや、でも本当もうめっちゃ今回もすごい良かったですよ、本当全チーム。めっちゃ良かったし、3回目の大会で、なんか、結構各校の、色がね、それぞれ出ていたのが見応えありました。3時間でしたけど、3時間ずっとこう、生放送でパフォーマンス見てきましたけど、なんかすごくあっという間で、非常に集中して見れたなっていうところと、まあ、でもなんか結構自分の点数がね、差が、まあ、ちゃんとつけた。で、自分の中でも、この、いろいろ点数に対しての、どういう気持ちでつけたかみたいなのはあったりするので、ちょっとせっかくね、こうラジオやらせてもらってるから、喋りたいなと。いいですか？長くなるんですけど。少々。はい。まあ、今回、8校出てまして、はい。で、ここに出れてる学校は、まあ、ビデオ審査みたいなので、勝ち上がって、この8校選ばれています。だからまず、このテレビに、この大晦日のこの鍵ダンス出れてるっていうこと自体がまずすごいことなんですけど、で、高校生の皆さんと、芸能人の一人ないし二人が入って、タッグを組んでその日限りのパフォーマンスをするっていうものなんですよ。で、4分間のネタ時間があります。作品披露する時間が4分間ありまして、まあ、そこでもう何でもいい、好きにやっていいっていう感じなんですね。自分は今回3大会見てきて、トータルしていますっていうか、点数の付け方も、今まで見てきた、その鍵ダンスの点数から引き継いでるというか、だから今までの大会のこのレベルとかも分かっている状態での付け方です。まずここが、基準はそこなんですよ。で、一番初めに出たのが松尾さん、チョコプラの松尾さんと、襲名栄光高校の皆さんです。で、自分は、まあ、1校目から、91点という、まあ、周りの審査員の人に比べたら結構低い点数だったんですが、前提として、その構成力だったりとか、この、お客さんに見せようっていうエンタメの力みたいなのは、しっかりあったんですけど、その設定が今回テーマを決めてて、学園もので、男の子が、学校に行く途中で女の子とぶつかって、で、実はその男の子は、転校生で、みたいな。で、その松尾さんが、その恋のキューピッドとなって、で、二人を引き合わせていくみたいなテーマなんです。そういうストーリーがあるんですが、この、まあ、テーマ自体は正直見たことがあるというか、もう実は、まあ、こういうストーリー性でよくやっているのが三重高校とかも、前回大会とかでやっているネタで、正直見たことあるストーリー。で、正直その先もちょっと読めちゃうなっていうのがあったのが、まずちょっと、見たことあるなっていうのはまず思っちゃいました。で、曲がね、浜崎あゆみさんのボーイズ&ガールズを一曲使い。
で、これも、結構自分的には、まず、一番初めにサビが来るじゃないですか、あの曲って。だからサビがバーンって来て、結構盛り上がるんですよ。おー、来た、この曲が熱いみたいな。来たと思ったけど、その一番初めのつかみが、ぐっと良かったがために、A メロになった時に、結構落ち着いたと。で、そこの瞬間に演技が始まるから、なんかこう、一瞬で盛り上がったのに、こう、落ちる速度も速いなっていう印象。で、そっからずっと展開がなかったんですよ。割と。まあ、歌詞にあった振り付けがあったりとかあったけど、1番終わって、1サビ終わって、2A、2B っていうその、部分が始まっても、まだ展開がなくて、2サビ始まる前に、ようやくなんか、始まる展開、その展開っていうのが、それこそ物語がようやく動き始めるっていう展開があるんですが、そこまでが結構のっぺりしてて、長ーって思っちゃったんですよ。いつどうなるのって衣装も変わらない展開が続き、で、スカートの下から何かこう、制服の衣装だったんですけど、なんか見えてるんでしょ。だから、なんか変わるんやろなっていうのもなんとなく読めてしまうがために、いつ来んねんこの展開ってなって、で、ラスサビ前で、なんか二人が結ばれて、松尾さんが最後脱いで天使になって、なんか、上がっていく、釣り上がっていくみたいな。で、まあ、最後はいいんやけど、これをなんでもうちょっと早く見せてくれへんかったんっていう、最後の最後の、めっちゃ短い期間でカカカって進んでいった感がちょっと、もったいないなっていう。展開がちょっと遅いんじゃないかなっていうのは思いました。はい。でもまあ、そうですね。ここが基準になってくるんやっていうところもあったし、まあトップバッターっていうのもあって、そこのトップバッターとしての言い流れはちゃんと作ってくれたかなとは思います。でも人数少ないから余計に一人一人のダンス力っていうのが試されるっていう部分でも、まあ、そうですね。これからがもっと期待できるチームだなっていうのは思いました。もう1個目からすごい喋るじゃん。大丈夫？終わるよこれで。次行っていいですか？次2個目。菊田さんと、花子の菊田さんと鎮西高校です。はい。こちらはですね、そうですね。全体、結局私は95点つけて、全体の順位は6位でございました。こちらもテーマを決めていて、青春っていうテーマでやってたんですけど、1個目の襲名栄光高校と同じような学園もののストーリーなんだけど、こっちは友情がテーマでして、卒業して10年後大人になって、仕事疲れて楽しいこともない中で、当時の仲間たちに疲れたって LINE を送ったら、その仲間たちが現れて、みんなが頑張れって言って励ましてエールを送ってくれると。で、大人になっても、青春を思い出してまた頑張ろうみたいな、まあそういうようなメッセージ性があるんですが、で、ここは、めっちゃ私は好みだったのが、ダンスのジャンルはストリートダンスみたいな結構ダイナミックな振り付けとかが動きが多くて、で、ここは人数が多かったから、そういう構成とか軍部の部分でもユニゾン力めちゃくちゃあって、迫力もめっちゃあったんですけど、振り付けの中に手話が入ってたんですよ。で、これがすごい素敵だなっていう。ちゃんとメッセージもその手話を使って伝えようとしてたりとか、あと組み技があったりとかしていて、なんかいろいろこう見てて飽きないのをちゃんとダンスの中で作り込めてたんだなっていう。で、ストーリーはなんか結構わかりやすいです。もう本当に。ぼーっと見ててもって言ったらあれですけど、本当シンプルなんで、この人がどういう感情なのかっていうのもうまく、ダンスで説明はしていたなっていう。見ていて、今何が起きてるとかいうのの迷子には全くならなくて、すごく良かったんですが、ここは、もう一個だけ、自分はちょっと気になってるのは、映像で、LINE するって言ったじゃないですか、さっき。それをね、LINE を映像で説明してるんですよ。だから、菊田さんが LINE で疲れた、みたいな。言って、みたいな。そのシーンを、これ LINE の映像いったかなみたいな。別のやり方で、多分、ほんまやったらできるんじゃないとか思っちゃって、そこが、一瞬、ここ映像で説明しちゃうかっていうのは、一瞬、やっぱり、ちょうどダンスで感情伝わってる時に、なんか想像力がちょっと冷めちゃったというか止まっちゃったというか、だからダンスで結構成立してたから、ちょっともったいなかったなっていう。だけど、4分間がマジであっという間だったなっていう印象でした。はい。で、次、一曲いっちゃう？じゃあもうこうです。
なたも言わせてください。3校目、せいやさんと品川エトワル高校ですね。私は98点つけました。今回の大会で自分は最高得点をつけました。で、結果は、2位になったんですけれども、テーマはね、王道のね、ドリームガールズで、せいやさんが扮する女の子が夢のステージに立つために奮闘する物語っていう感じで、でもほんとシンプルなストーリーなんですけれども、このね、王道のエンタメで、ぶつけたっていうのは、これは、すごくチャレンジだったと思います。なぜならば、この結末って読めるじゃないですか。これ多分、せいやが、このまま、夢のステージに立てるっていうストーリーがもうマジで読めちゃうから、だからこそ、この表現と完成度がしっかりと伴っていないと、最後の感動に持っていけない。っていうところで、一個ずつちゃんと積み上げていってたっていうのが、すごい良かった。最後にかけて、ちゃんと起承転結作れてて、最後にかけて一番高く持っていけるっていう、そこまでの作り上げ方がすごく良かったし、あと、やっぱり、このチームは、ジャズとか、ワックっていう手をこう、ブンブン振り回すジャンルを、主にやられているチームなんですが、せいやさんは、過去に、もう、全部の大会で出てて、過去に2回出てるんですけれども、3回目なんですけれども、あの方ね、私、実はね、せいやさんもね、私、振り付けしたことあるんですけれども、すごい唯一無二の動きをたくさん持ってる方なんですよ。だから、この、せいやさんを、なんていうか、うまく、この自分たちの世界観に入れ込むには、せいやさんの力もちゃんと入れ込まないと、完成しないんです。だって、ただ、せいやのうまいダンスを見たいって、私はね、思わない。なぜならば、せいやさんって、しっかり、カリスマ性があるからなんですよ。やっぱ見ちゃうし、面白い動きいっぱい持ってて、表情も面白い。で、そこをしっかり活かさないといけなくて、このチームはめちゃくちゃそれが活かされてた。で、私はもう一番気になったのは、これどこまでせいやさんのアドリブなんて思うぐらい、これ振り付けなアドリブなんどっちなんやろって思うぐらい、なんか細かくそのせいやさんのいい要素が入れられてて、そこが素晴らしかった。押し殺してない。せいやさんの良さを押し殺さずに、ちゃんと前に出してて、だからこの人が主役である理由っていうのがブレずに最後までいけたっていうのが、これはすごい良かったのと、普通にせいやさんがめっちゃダンス良かったんですよ。ユニゾンも揃えてきてたし、タイミングバッチリだったし、努力がちゃんと見れて、これは、本当にいいものが見たな、もう一回見たいなと思える作品でした。だから、もうこれは良かったなっていうので、ただうまくコメントできませんでしたけど。そう、すいません、生放送であんまり、良かったかって言われて言えなかったんですけど、私は本当にすごい食らいましたって感じです。本当一言で言うならば。はい、そして、このチーム、秋山さんと、花子秋山さんと、三重高校。はい、こちら95点付けさせていただきました。3位ですね。3位、同率3位でございますけれども、いや、もうこのチームはですね、出場校で唯一3度目の決勝進出、3回目です、出てます。はい。で、三重高校って言ったら、ストーリーかけるダンス。はい。小道具とか映像とかを使いながら、物語展開していくというような、もう本当に、これが三重高校だ、みたいなスタイルを確立されたチームで、で、もうその世界観とかの作り方は非常にいつももう、本当に、きめ細やかで、しっかり丁寧に作られてるなっていう印象は、もう毎度のことながら思うんですが、今回演技する前に映像があって、今までのここまで来た、そのサクセスストーリーを、ドキュメンタリーを流すっていう部分の中で、フィッシュボーイさんがね、ちょっと言ってたのが、始まる前の映像で、正直、こういう3回目ってこともあるから、既視感を、感じさせないようにというか、既視感があるってなったらあかんよ、みたいなことを言ってて、そりゃそうじゃないですか。もう前回見たやつをまたやるっていうことは、避けたいところではあったのですが、ちょっといい言い方で言ったら三重高校らしいなっていうのはあるけど、ちょっとまたこのパターンかっていうのは、若干思っちゃいました。やっぱ学園ものの中で、机とか出して、いろいろ小道具あっての演出が、ちょっと見たことあるんじゃないっていうところは、ちょっと感じてしまいましたが、でも、
わかりやすいテーマでもあったし、すごい、まあ、ちゃんと作品として素晴らしいものは作れていたなっていう。ただ、いつも、まあ、ちょっと自分的に気になるのが、そのストーリーを伝えることを優先しすぎて、踊る時間がちょっと圧倒的に短いですね。この学校は。ちょっと正直。ダンスという部分では、演技とかストーリーをこう、ね、伝えるのはめちゃくちゃ大事なんですけど、ダンスの熱量みたいなのがちょっと惜しかったかもなーっていうところと、ラストのラストにその黒板が開いて、そのサプライズみたいなところがあるわけですけど、じゃあどう来るんだろうって来て、歌を歌ったんですよね。で、それが、まあ、いいんですけど、ここになぜダンスを入れ込んでないんだっていう、やっぱもったいなっていう、ここに、まあ歌っててもいいが、ダンスをしてほしいっていう。そこがね、やっぱちょっと私はまあもったいなかったなっていうところは、もうちょっとダンスで見せきれるから、このチームは。いつだってっていうところは思いましたが、でもやっぱり小道具とかも素晴らしいクオリティだったし、衣装もめっちゃこだわってて、もうこの細部までのこだわりがやっぱり素晴らしいなっていう風に感じて、で、まあこの団結力ね、3回目っていうこともあって、秋山さんの団結力も素晴らしかったなっていうところはありましたし、だから自分たちでね、ストーリーとかも考えてやってるっていうところもやっぱ素晴らしいし、リスペクトだなっていう風に感じました。はい、じゃあ次行きますよ。花子の岡部さんと中京大中京高校ね。はい、このチーム私97点つけまして優勝でございます。素晴らしかったです。もうね、とにかくめちゃくちゃ良かった。もう初めのインパクトつかみも素晴らしい。すごく強くて、もう私は開始数秒で、これは行くなと。これは最後まで期待しちゃうぞっていうところまでもういきなり引き込まれたっていうのがあります。で、このチームも小道具は使ってるんですよ。本とかを。が、なんていうのかな、小道具ですという感覚より体の一部として使ってるように見える。なんかダンスの延長線上に小道具っていうか、道具があるっていう感じで、なんかかなり有効的に使えていたなっていうところと、やっぱあとは歌詞を表現する振り付け。振り付け力がまあすごいなっていうもう、ここです。で、緩急の付け方も良かったし、あとはやっぱ素晴らしかったのは岡部さんですね。岡部さんがもう本当にソロであれだけ一人で踊り切るっていう、しかもちゃんとダンス、なんていうんだろうな、難しいよこれっていう表現系のダンスと、やっぱりまあ向き合ってきたからこそ出てくるクオリティだなっていうのがもう本当良かったなっていう、ごまかし一切ないダンス強っみたいな。これです。で、あと全員です。全員がこのクオリティをちゃんと担保できてて最後まで見せれてたっていうところですね。で、あとこれね、ちょっとこれも戦略なのかどうなのかわかんないですけど、番組見てたら下になんか次こういう展開来ますよみたいなガイドラインみたいなのが出てて、あれ、まあ、結構見てる人邪魔なんですよね。あれ次何来るかみたいななんか謎に教えてくれてるガイドライン。見てる人は、なんか、なんやろって、両方見てるから、なんか結構聞いちるんですけど、このチーム、最初と最後だけにしてて、一箇所しかないんですよ。しかも、邪魔じゃないとこにしてて、これはめっちゃ見やすかったと思います。っていうか、これ、ほんまいらんと思うんですけど、あれ、必要みたいな。なんか視聴者のためにつけてるのかわかんないですけど、ちょっと正直見にくいんですけど、あれを、わざと避けたっていうのが戦略なのだとまあ多分戦略でしょうけど、すごいと思って、ちゃんとこの見る側もこう集中するダンスに集中できるような状況をちゃんと作れてたのも、まあこれはもう優勝した、もう王者のね、なんかそこまで考えてんかっていう感じの圧巻でした。はい。でもとにかく、精度が高かったです。もう優勝素晴らしかったと思います。そして、紅生姜かける手塚山学院ね。はい。ここは94点で全体485点の同率3位ですね。はい。
そうやな。まあ、ここはもう本当に全国優勝の常連校で、もう手塚山学院ってめちゃくちゃダンス素晴らしいし、もちろんスキルも素晴らしいし、まあ、そこにその初心者ダンス経験してない紅生姜のお二人が入るっていうのは、まあ、大変だったと思うんですが、やっぱりあの二人もめちゃくちゃ努力されてきているっていうのがダンスからちゃんと見てよかったんですが、まあ、ちょっと私の中では伸びてないじゃないですか、この点数的に94点なんで。それは、今回披露してくれたのが、そのディズニーメドレーで、ディズニーの曲を使って別のテーマで行くのは、自分は、いいと思うんですけど、ディズニーのコンセプトそのままやるのって、なんていうかね、非常に、まあ、比べる対象が、要するにディズニーになっちゃうっていう、私はね、感覚。だからディズニーの作るものって基本的にやっぱり素晴らしい最高峰のものだから、あれを超えるっていう風にならないといけなくて、そのままディズニーが作り出した世界観を表現するんじゃなくて、やっぱり自分たちのオリジナリティの部分をしっかりやって、その上でディズニーよりもすごいものを作らないと、私は、まあ、あんまり納得しないって思っているので、やるからにはそこぐらい、ディズニーを選んだなら、そこぐらいまでやっぱり行ってほしいなっていうところもありました。うん。で、まあ、そうですね。で、あとは、なんか、そのディズニーの曲で、こう、オムニバス上になんかいろいろ、こう、名シーンを表現するみたいなところも、ちょっと、なんか、ストーリー展開的になんか、繋がってないなっていう印象もありましたね。うん。まあ、なんかそこがちょっと、もったいないのと、まあでもやっぱ手塚さんは本当に素晴らしい、身体能力の高さでスキルも、やっぱり正直、比べ物にならないぐらいすごいと思ってます。し、技もすごかったから、これが、なんかその、手塚さんがね、手塚山学院の人たちが、コーチの先生もおっしゃられてましたけど、なんかエンタメの方で楽しませるのがちょっと、なんか、苦手でみたいなことをおっしゃられてましたけど、いや、いつも通り、圧巻のもの見たらみんなの心動くと思うよって思って、ちょっと、もう一個、いつも通りって言ったらあれですけど、いつもやられてるあの世界観も、で、勝負してる世界線も見たかったなっていう感じ。うん。だからちょっとやっぱ、そのオリジナリティの部分、めっちゃ強いチームなはずやのに、とかめっちゃ見て、いつも作品とか見て考えさせられるなじゃないけど、見る人たちが考えて、でやるのも楽しさの一つだと思うから、そこでちょっと、勝負してもよかったんじゃないかなっていう印象です。まあでも、素晴らしいです。やっぱ、そこの細かい部分、衣装の部分とかも素晴らしかったし、演出もね、こだわりが見えてよかったと思います。はい。そして、井桁さんと、富岡、ここのタッグでございます。ここは私96点。はい。96点つけて、総合的に見ると、同率6位かな。うん。ですね、まあ、これはですね、やっぱり母校でございます。私の母校富岡高校。で、まあ、それもあって、忖度は一切なしで点数つけておりますが、今回の作品も全く見たことない作品だったんですけれども、テーマはね、シンプルに花でした。で、これが非常に私は見やすかったと。なんかまあ、ストーリーっていうのも一つの手なんですが、花ですって言われて、もう花を表現するみたいなのが分かりやすくて、なんか、いいやんってまずなりました。で、曲とかも、すごい曲のチョイスとかもすごく、なんか、なんていうか飽きない選曲だったと思うし、まあ、そうですね、邦楽攻めでしたけれども、すごい良かったし、見てて感動する。これ、お茶の間の人たちも何か感じてるんじゃないかなとかも思いましたし。そう。で、まあ次どう来るんかなっていうワクワク感もちゃんと続いてたし。で、良かったのが、その途中でなんか布を使うシーンがあって、なんかその布からパーっていう演出があって、だからあれは、まあ結局ミスしたらもうかなり減点対象になると思うんですけど、そこもめっちゃ勝負して、ミスがなかった。もうここも素晴らしかったなと、良かったなと思います。ただ、
そうですね。まあ、衣装の展開がなかったのが、まあ、ちょっとだけ、なんだろう、見た目的に、絵的にちょっと、4分長いんで、なんかそういうのもあっていいんじゃないってありそうでなかったから、そうないんやなっていうところと、あとね、これも細かいんですけど、なんか途中でなんかお花を井桁さんに渡すシーンがあって、あそこのね、なんかテンポ感と尺の長さが気になった。何このシーンってなっちゃって、踊ってないんですよ。ただ花を渡すシーンで、何秒かだけやったらいいんですよ。何ラリーかだけ。一人ずつ渡していくんですけど、何ラリーかだけやったら多分グッと来るシーンになったんですけど、長すぎて、で、終わりかと思ったらまだ来たから、長みたいな。これ何ってちょっとだけなってしまいました。うん。そうだけど、まあ、なんか、その富岡の、なんか、イメージっていうか、多分こういう私が作ったイメージみたいなのと全然違うので来たから、なんかそのギャップみたいなのはすごい良かったし、なんか他のチームと毛色も違ったのが良かったし、あとなんか被ってなかったっていうのも良かったですね。他のチームのなんか感じと。シンプルでいいやんって思いましたけど、まあ残念ながらあんまり伸びなかったなっていう結果でございました。はい。で、なんかもう自分の関係ない話ですけれども、始めの V で、なんかわからないですけど、私の、なんか昔の写真が勝手にとかで使われていましたが、あれは私は、うちは提出した写真ではなかったので、ちょっとこれは審議でございます。全然なんか、何この写真みたいなの登場したんで、誰がこれをっていう、ちょっと審議です。あれはダメです。はい。ちょっと、それだからといって点数が響いたわけではございません。はい。ラストでございます。ホラン千秋さんと坂戸高校でございます。こちらは93点つけまして、こちらも、同率6位という結果になりましたが、はい。ですね、ラストのチームっていうこともありましてね、もういろいろ散々やっぱ7個を見てきて、まあ結構やっぱ見てる側もね、お腹いっぱいだなってところでさあ何が来るんだろうっていうところの、ありましたけれども、まあ、ちょっと、本当になんか、そうですね。初めの、一番気になったのがね、意外と、ホランさんのソロから始まって、で、いきなりユニゾン全員でね、パッとユニゾンが始まるんですよ。揃ったダンスが。これがですね、ちょっと最初のユニゾンがばらつきました。ここが私は結構印象に残っていて、最初って一番大事なので、そこでずれたっていうのが、ちょっと結構それまでの作品たちが結構クオリティ高かった分、気にはなりました。一番初めかっていうのところで。で、あとは視覚的に自分は気になったのは、スカートの下にズボンが見えていたっていうところですね。あれもちょっと気にはなりました。なんかちょっと、世界観的にどうなんこれっていう。まあ、それもありとするならいいが、多分このスカートこの後脱ぐんだろうなっていうのを見えてしまったのと、ビジュアル的にちょっと、あんまり綺麗ではないのかしらとは思いましたね。まあ、これはもう、ある意味自分の好みになってしまうと思うんですけど、まあそこは私は気にはなりました。で、あと、立ち位置もね、なんか結構ばらつきもあったんですよね。これは、なんかただ、絶対、現場で見てるから余計見えたとかでもなく、結構はっきり映像にも立ち位置の、なんちゅうかね、違い、シンメトリーじゃないっていうのもちょこちょこ見えてたので、そこがちょっと印象になったなっていうところがあります。で、あとは、なんか、無音ダンスだったりとか、まあ、ダブルダッチというような、まあ、チャレンジも入れてきているのですが、そうですね。まあ、無音ダンスに関しましては、タイミングが、こっからサビやでっていうところの前に入ってくるんですよ。でそれが自分的には結構気持ち、もったいなって思っちゃって、今からサビも知ってる歌でもあるし、こっからサビ組んでってところに一回こう挟まれたのが、まあ、テンションが落ちちゃったなっていう、ここになんで入れてきたんだろうっていうところと、無音ダンスが終わった後に音楽が、まあそれも全部元々作られた音楽で自分たちで無音ダンスを調整して、音が始まるわけじゃないですか。だから実は急出しをスタッフがピッてやってるわけじゃなくて、作り込まれた音源の中でやってるから。無音ダンス踊り切った後に、結構間が空いて音入ったんですよ。だから、そこの
気持ちよさも、あんまりなかったかもなーっていうところでしたね。だから、まあ、あとは、そうですね。これ、まあ、結局はもうテーマとかがそれぞれあって、やるのをみんな大体のチームしてきているし、多分そこ重要なので何が伝えたいんかなみたいなのがはっきりしてた方が。ちょっとバラバラで、なんかやりたいのはわかるんだけど、こういう演出がとか、こういうダンスとかわかる、チャレンジはわかるけど、まとまってるかって言われたら、まとまっていないかなっていう印象はありました。はい。でももう宮本亞門さん100点だったからもう本当にその、熱量みたいなとこはね、素晴らしかったと思います。本当に。いや、だからまあ、こんな感じでね。めっちゃ喋るやん。やばい。ごめんなさい。めっちゃ喋っちゃって。いや、でもちょっとほんと今大会ですごい自分も、めっちゃ、楽しかったです。審査することも楽しかったし、いろいろ考えさせられましたし。はい。もう私も、もうこの皆さんのエネルギーに感化されて新しい作品どんどん作っていこうって思いました。本当にありがとうございました。はい。って感じです。やば。ごめんなさい。めっちゃ。総評だけで。はい。ということで、あかねクラブ、楽しくやっていきました本当に皆さんありがとうございます。また、次の大会があったら、ぜひ、やらせてください。その時にはしっかりトーク力も上げたいと思います。はい。ありがとうございました。じゃあですね、曲に行きたいと思いますけれども、ちょっと私はやっぱり、インパクトが絶大だった、品川へとある、かけるせいやさんが使っていた曲ね、流したいと思います。アバンギャルディの、おかっぱ。何なのということで、このあたりが来ています。自己紹介ともに、2006年、一発目の、新ギャグ、お願いしますはい、私、長野アバンギャルディでございます。新ギャグ。最近寒いよね。寒い。ブルー寒い。ブルー寒い。窓し。おー。よろしくお願いします。としおなです。そして、ちょっと、喉、調子悪いねんな。ドラミング、セラバンギャルディです。特技のドラミングです。喉痛いのにそこ叩いていいんですか大丈夫ですか。はい、大丈夫ですよ。心配になりましたけれど。咳が出るね。咳がね。はい、ということで、そんな愉快なお二人と、愉快かなお届けしたいと思います。はい、1月9日でございます。はい。はい、お正月も明けてね。はい。皆さん正月太りしてないか体、引いてくれていいかんと、ほんまに。あ、言わへんな。言わへんわ。ね、そうでございます。先週から新企画発動しております。題して、おかっぱ即興劇はい。今年もですね、いろいろと挑戦が待っているアバンギャルディ。これからは演技力も必要な場面も訪れるかもしれません。そこで、アバンギャルディのみんなに、毎週テーマに沿ったラジオ即興劇を出演メンバーで演じてもらいたいと思います。はい。これ先週ね、おやすさんと小花もチャレンジしたんですけれどもね。まあちょっとなかなかちょっと難しいです。ラジオなので、やはり、情景もね、しっかりと伝えないといけないですし、その演技のね、自分の感情だったりとかも、こう、緊迫する瞬間だったりとか、そういったものもね、ちょっと伝えていかないといけないんですよ。そうですよ。なんで、ちょっとチャレンジしていきましょう。はい。はい。本日のテーマはこれです。絶対絶命。悪魔に追い詰められ、今にも壊れて落ちそうな吊り橋を渡るしか逃げ道はない。下の川にはワニが大きく口を広げて待っている。無事に渡りきれるのか、それとも、というテーマでございます。やばー。じゃあ先週と同じテーマなんですけれど。ですね。まあ、先週は、
65点という、まあ、ちょっと絶妙な、点数。まあ、普通よりちょっと良かったかぐらいの点数でした。私的にはですね、やはりですね、この緊張感、このやっぱ下にワニがいるとか、後ろからは悪魔に来ているよ、みたいな。そのあたりをね、もうちょっとハラハラ感みたいなところをしっかりとこの即興劇で、はい、やっていただけたと思います。長野さん。はい、長野さん、セイラさんはですね、高校生からね、はい、ですから、同級生コンビでございますね。ね。はい。同級生コンビですし、はい、もうそこはやっぱりその息ぴったりのね、即興劇を、ちょっと期待していますからね。ちょっと難しいなはい、じゃあやっていきましょう。それでは、おかっぱ即興劇。よーい、シャンでも下見て、下見て。大丈夫。次は私が悪魔を。何してんカットダメですね、これ。ひどかった。気持ち悪いけど。汗だくちゃいます二人。大丈夫なんか汗かいてるで、ちょっと。いや、めっちゃ嫌な汗かいてますけど。ちょっとうるさいです。はい、うるさい。やっぱちょっと長野いるからうるさくなるかなと思ってたけど、セイラさんがうるさかったです。うん。キャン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 何を言うてるのこれ放送事故です。はい。すいませんけど、叫んでただけでした。で、そのひどかったのが悪魔追い払うのが意味不明っていうのがなんかセリフで、そんなことありましたそんなんで追い払えると思いますかって。いや、これ解説すると、解説。セーラームーンなんですよ。セーラーさんは。そう、なんか魔法使えるから、追い払うよっていう。それ分かってました即興で。イメージされてると、到底思えない。世界線でした。本当ですかそれにしてはちょっとあまりにもひどかったんじゃないかな。だから、私もワニをこう追っ払えるっていう。まあ。まあ、じゃあちょっと点数をつけます。はい。お二人の点数は、55点。ごめん、また中途半端な点数や。めっちゃ中途半端や。なんか中途半端やな。もっと低いか。いやいや。気持ちは。じゃあ、お二人の点数は、15点。めっちゃ退散されたやん。ちょっと。15点。私たちに比べたら、ちょっとひどかった。なんでかって。ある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 。描写もわかんないっていうか、今の状況不明とかありましたね。ちょっとひどかった。うるさいっていう。うるさい。うるさい。まあ。伸びしろあるね。そう。こういった、即興劇、これからちょっとやっていきたいと思いたい。ちょっと先行き不安やけど。はい。で、この皆様からですね、おかっぱ即興劇へテーマの設定を募集したいんです。で、ぜひ、アバンギャルディのメンバーに演じてほしいというテーマを送ってください。で、まあ、こういうように絶対絶命とかでなくていいですよ。全然それこそ。もうね、恋愛系とかでもいいと思いますし、友情物語でもいいと思いますし、なんかトラブル系とかでもいいですよね。絶対絶命系やったら間違いなくこううるさくなるの。
こら辺だけ。そうまあね、まあそういう風な演技しかね、なくなってきますから、まあそうですね、ちょっとうるさいなと感じられた方はぜひちょっと違ったテーマでね、しんみりできるような感動系でもいいと思いますので、ちょっと皆さんからメッセージでテーマ募集します。はい。メンバーの希望には添えないと思いますので、どんなメンバーでもできるようなテーマ設定をお願いいたします。はい。じゃあですね、ちょっとまた新たにメッセージテーマを募集したいと思います。いいですね。はい。もうすぐ成人式なんですよ。おめでたい。おめでたいです。そうなんです。成人式もあるっていうことでですね、こんなテーマにしたいと思います。私、大人になったなぁと思うこと。これですね。はい。FM 大阪のあかねクラブをポチッと。そしてメッセージ、送るところからあかねクラブを選んで、メッセージを送ってきてください。お願いいたします。お願いします。はい。ということで、今年はね、ライブツアー2026もございますからね。ぜひアバンギャルディのパフォーマンスを遊びに行ってください。お願いいたします。お願いします。はい。ということで、今週のおかっぱトークは、長野とセイラでした。ありがとうございました。じゃあ、お別れに一曲。じゃあ、曲お願いします。